あと30分ぐらいです。あと30分ぐらいなので、まあ、ちょっと、はい、気合で頑張っていただけたらと思います。で、今、商品集客営業の1年目の商品を考えたので、次、集客と営業の話にしていきたいと思います。まず概念的な話ですね。まず、集客と集客チャネルっていう話をしたいと思います。はい。で、まあ、受注チャネルの整備って書いたんですけど、要は皆さんは自分のダムに水を引きたいわけですよね。水を引っ張ってきたい。それが売り上げなんですけども、要はその水路って多い方が良くないですか？なんか売上構成比 100% のクライアント一社で成り立ってますって、これこんなリスクないですよね。ってことでいろんな流入経路があればいいですよねってことで、まあ、受注チャンネルの整備をしました。弊社はしました。なので皆さんにもどうかなと。はい。で、次、やはりこれですね、リアルとネットの視点の、やっぱ特にネットですかね、この視点を持って集客をどんどん進めていこうと。で、先ほどもう答えは言っちゃったんですけど、マーケティングの本当の意味を理解した上でそれをやろうと。で、最後、集客と営業の極意をシェアしたいなと思います。で、弊社の、まあ、実際1年目で108社とか、まあ、融資サポート300件とかありますけど、受注チャンネルですね、どういった流入経路、水路があるのっていうと、この6つですね、まあ、もっとあるんですけど、6つ、大きく6つ。1つが、これできたら最高ですね。クライアントからの紹介。これバイラルマーケティングって言うんですけど、口コミで広がっていきますと。お客さんそう紹介していいですかってクライアントから言ってもらえる。はい。っていう感じ。これいいですね。もしくは、もう一社作るんでそれもお願いしていいですか。これも幸せなことですよね。はい。これクライアントからの紹介。で、もう一個セミナー流入ですね。セミナー見ました。セミナー行きました。で、次3番はウェブ広告ですね。これも後ほどしっかりシェアします。で、これも重要です。パートナー企業からの紹介。これもすごい重要です。弊社でいうと保険会社さん、あと経費削減系の、要はコピー機とかリースとかの会社さん、あとは、そうですね、節税商品先から紹介がやっぱ多いです。コンテナストレージ、コインランドリー、あと太陽光、マイニング、いっぱいあるんですけど、そういった企業からの紹介。で、先ほど言った通り、弊社が思う創業ビジネスの6番目か7番目に言ったんですけど、パワーパートナーのマッチングってやってるじゃないですか。実はこれって本当に三方よしで、クライアントも喜んでくれる、弊社にも手数料入ってくれるし、喜んでくれるから嬉しい。実はパートナーも喜んでくれてるんですよ。そうしたら人間って偏方性の原則でお返ししてくれるんですよね。だからクライアントから紹介したパワーパートナーから、またパワーパートナーからクライアント紹介してくれると、この循環が生まれてしまうんで、これぜひやってほしいなと。皆さんね、集客っていうとそこら辺、もしかしたら落ちてる部分もあると思う。これが実は他力の思考の重要なところですよね。他力があるからそういうことができるんですよね。自分で集めなくていいと。人が集めてくれると。はい。これパワーパートナー企業からの紹介。で、次、自社リストですね。過去にお名刺交換したり、過去にどっかで会った人からやっぱり流入があると。で、最後、これもうちの真骨頂なんですけど、動画見ましたからもあります。何かっていうと、作業を作業で終わらせるとちょっともったいないんで、弊社セミナーとかすると動画に撮っとくんですよね。で、それを動画をアップ、要は世界中にも発信できるんでアップしておくと、私が寝てる間、私が海外で遊んでる間、実は動画が働いてくれてるんですよ。動画の小山がセミナーしてくれてるんで、それを見ましたって言って流入してきてくれるんですよね。やはりこれを使わないではないんで、こんな感じで受注チャンネルをしてますと。はい。で、次、まあ、マーケティング言いました。普通マーケティングって何ですかって人様に聞くとですね、集客でしょとか、マーケティングって営業でしょって答えられるんですけど、実はどっちでもないです。不正解です。で、マーケティングっていうのは何かっていうと、これです。売れる仕組みを作ることです。もう仕組みです。はい。なんだと、まだ分かんないと。はい。で、売れる仕組みって何かっていうと、先ほど申し上げた通り、集客、人に会ってお願いしますって言われるまで、これ営業なんですけど、これをまとめて半自動、もしくはフル自動でやってしまうことをマーケティングっていうんで、分かります？要はネットだったら分かりやすいですよね。その記事を読んで、記事を読む中で、要はもうここって絶対ここしかないと思ってもらえて、最後購入ボタンを押してもらえる。これって実はマーケティングなんですよね。集客までしてくれて、営業までしてくれる。で、それをまあ、そこ支えしているのが先ほど言ったブランディングなんですけども、まあ、いくら広告売ったり、いくらお名刺配っても、ブランディングがうまくいってないと、いわゆるコンバージョンっていうんですけど、制約率低いです。やはり、なんて言ったらいいかな、やっぱり著名人とか有名な方にやっぱ人って見てもらいたいんで、なんとなく営業された人がすごい人なのかすごくない人かっていうと、やっぱすごい人の方がいいじゃないですか。そのすごそうとかすごいとか実績をアピールするのがブランディングです。例えば本を出しました、例えばセミナーしました、例えばこういう実績がありますっていうのを周知認知させていくと、何か次新しい人に会った時にそれを思い出してもらえる。それが紐でコンバージョン率が上がる。これ倍以上変わると思います。これがあるのとないとでは。はい、こんな感じです。これも熱く話します。じゃあ
個別編最強の集客、まあ、営業と集客の極意ですね。はい、最強の集客とは実はこれです。集客をしないことが実は最強の集客です。もうなんやねんと思われる方いると思うんですけど、まずは何が言いたいかというと、集客しようとしないでください。要は集客するってことは何かというと自力になっちゃってるので、まず自力は捨ててください。何かおすすめは他力です。集客しようとしない、何か人がもう集まっているところに行くとか、もしくは人が集めてくれたところに行くって集客方法がすごいおすすめです。で、最たる例がセミナーとかなんちゃら会とかあるんですけど、弊社は、まあ、特に1期目ですね、開業準備中とかっていうのはこういうのにもういっぱい行きました。これ人様のやつですよ。例えばビジネス系のセミナーに参加してみるとか、経営者会に入ってみるとか、あと経営塾にも入ってみる、会合に出る、懇親会に出る、相談会を開くところに行くとか、こういうふうに要は一体他が集まっているところにひたすら出向くようにしました。はい、そうするとですね、効率がいいですよね。あと言った通りアーリーステージを、まあ、見つけやすい、まあ、こういったところにいるのってやっぱそういう方も多いので、まあ、そこら辺の創業支援ビジネスに当たるような見込み客がいるところにどんどん顔を出すと。ありがとうございました。 KTV では今後も税金ビジネスに関する面白い話を配信していきますので、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。